前の復活を知った時から、私は闇を滅ぼす方法を探してきた。そして今、帝国の力を得てお前を葬る。ほざけ、死に損ないが。そこまで魔の力に体を蝕まれながら、よくここまで生きながらえていられたものだな。お前を倒し、闇の脅威を消し去るまで死ぬわけにはいかぬのだ。闇を滅ぼすため、私は全ての人生を捧げた。肉親も恋人も全てを捨ててな。よくも今までソニアを騙しやがったな。人間を憎んでいたのはソニアの方だ。私はただそれを利用しただけのこと。もっとも貴様らの住んでいた村に疫病を流行らせたのはこの私だがな。そのせいでソニアはただ魔族の血が混ざっているという理由だけで村の者に疑われ。もう一つ教えてやろう。魔族とのハーフであるソニアが怪しいという噂も私が人を使ってやったことだ。人間とは愚かなものだ。それだけのことでソニアが疫病を流行らせたと信じ込むのだからな。あれは全ててめえが仕組んだことだったのか。てめえだけは絶対許さねえ。怒れ、恨め、感情のまま闇に落ちるがいい。面白かった。貴様が陰で国々を操り戦乱の世を招いていたことは知っている。人の世を乱す諸悪の根源は。ほう、人間風情が闇の王子たるこの私を倒そうというのか。我が必殺剣、受けてみるがいい。父ちゃんの敵、よくも今まで私を騙したな。騙される方が愚かなだけだ。私が今までに受けた苦しみ倍にして返すわ。ダメ。やるときはやるんだな。
この世から消え去るがいい、ボーゼル。しぶとい奴らだ。人間ごときがこれほどまでやるとはな。果たしてそれだけかな。の剣となる。他の者の守りを崩したまえ。守りたまえ。
者の傷を癒したまえ。かの者に風のごとき軽さを。俺は強くならなきゃいけねえんだ。なぜだ、なぜこうも私の野望が、なぜだ。人間を舐めるんじゃねえ。確かに俺たち人間は愚かで弱い生き物だ。だが人間にはどんな苦境からも立ち上がれる希望がある。自分を信じ支えてくれる友がいる。夢を分かち合える友達のいないあんたには分からないことでしょうね。信じぬ、信じぬぞ。私はまだ負けてはいない。アルファザードよ、今こそその力を我に。なんだ、体が溶けてゆく。魔力が剣に吸い取られ。なぜだ、アルファザードよ。アルファザー一体どうなったの？儀式で疲労した体がアルハザードの力に耐えられなかったのだ。愚かな奴め。無理に力を解放しようとして逆に剣に吸収されるとは。バカな奴め。よし、これで闇の脅威はなくなった。あとは大陸を統一するだけだ。ラングリッサーにアルハザード。この剣の力があれば、大陸の統一は叶ったも同然だな。大変です、レオン様。どうしたレアード。光の末裔の残存部隊に、二人の巫女を連れ去られてしまいました。申し訳ありません。ディアナとラーナオか。まったく、意外としぶとい連中だね。それはまずいな。あの二人がいなければ、再び魔剣を封印することは叶わぬ。せっかく解いた封印を、もう一度するの？そうだ。大陸を統一できれば、闇の力を持った剣など不要。悪用を避けるために封印し、存在自体を消さねばならん。そのために、ラングリッサーを手に入れたのだからな。強大すぎる力を持つ者は戦乱を招く。それは今までにも何度となくあったことだ。我々帝国は同じ歴史を繰り返す愚かな真似はしない。